農業をするのはお年寄りばっかりなんて思ってる皆さん、ここで働くのはみんな20代の若者たち。会社から給料をもらって働く農業サラリーマンです。自分たちのお米を売り込むため試食販売の店頭にも立ちます。どうぞ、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 初めてですんで。うまい。おいしい。これ106、この番組を見ると農業のイメージが変わるかもしれませんよ。就職して2年目の前田裕太さん、タオルを巻くと仕事モード全開です。直接日光当たっちゃうじゃないですか。それだとなんか熱中症じゃないですけど、そういう、ね、水分も取らなきゃいけないですし。この会社で米作りの仕事をしているのは20代の若手5人。そのほとんどは会社に入るまで農業の経験がありませんでした。いざ職場の田んぼへ出発です。会社はおよそ60ヘクタールの田んぼを持っています。普通の農家50軒分、それをわずか5人で担当します。夏場の大事な作業が草取り。農薬を使わない有機栽培のため放っておくと田んぼはすぐに雑草だらけ。雑草は土の養分を奪ってしまうので手作業で抜きます。こうした米作りのやり方は先輩や近所の農家の人たちが教えてくれたんだそうです。なるべく根っこを残さないようにちゃんと取ってあげるっていうことですかね。残しちゃうとまた出てきちゃうんで、種あれば日が経つとじゃないですけど、また秋までには出てきちゃうんで、はい。社員は経験に応じて管理する田んぼを割り当てられています。多い人で15ヘクタール。一番若い裕太さんは2ヘクタールです。田んぼを見回る裕太さんの表情が変わりました。土が乾き太い亀裂まで入っています。これ確実にすぐ水入れてやらないとやばいですね。はい、水の取り入れ口を全開にします。一日に何度も田んぼを見回り問題があれば対応する。それが米の出来を左右します。もう汗ダクダクでもう酸欠になったりもしますけど、まあほとんど重道路ばっかっていうか、まあそういうこともあったりもしますけど、まあやってて、まあ楽しいですよね、やっぱり。農業サラリーマン前田裕太22歳、愛車の軽トラで駆け巡り田んぼを黄金色に染め上げます。よろしく。会社は農業生産法人と呼ばれる農業専門の会社です。おはようございます。おはようございます。8月11日土曜日です。ミーティングを行います。今日の予定から入ります。社員は10人、営業部や総務部もあり普通の会社と変わりません。月給制でボーナスもあり休暇も取れます。今農業生産法人は新しい農業の担い手として注目されています。これまで農業を支えてきたのは個人農家でした。しかし高齢化などで農地を手放すケースが増加。国は農家以外の人が農業に参入できるようにしました。農業生産法人は手放された農地を買ったり借りたりして大規模に効率よく生産しています。この会社を作ったのは元商社マンの安原義行さんです。積極的に未経験の若者を採用しています。若者であればね、体力は負けないわけですから、真っ白のまんま入ってきて、いただいて、
まあ、みんなと仕事をする中でね、自分自身をこう、まあ、作っていっていただくと。8月中旬、稲に穂がつく時期を迎えていました。裕太さんは先輩と一緒に自分が管理してきた田んぼを見回ります。田んぼの様子が変です。雑草だらけで稲が成長していません。あの雑草に栄養が取られちゃって、あの育つ時期に育たないというか、全部草に栄養取られちゃって米にならないかった状態がこれなんですよね。はい、除草機転がした時にこれだけ取り残っちゃったんだな。被害はそれだけにとどまりませんでした。これはこれ見ればわかる通り、ここなんか削られてるじゃないですか、うんうんうん、ここ虫に食われちゃったんですよ。虫に食われてないとこういう風になってるんですけど、食べられちゃったせいで上にまで栄養がいかなくなっちゃって、中の実の部分にならなくて。取り残した雑草に害虫が発生、そこから周囲の稲に害虫が広がってしまったのです。なんと任された田んぼの3分の1が被害を受けていました。田んぼを回ってで、やっぱよく見てないとやっぱ発見できないことなんで、やっぱそれね、そういう風になっちゃったらまあ終わりというか。裕太さんは毎日の見回りの中で雑草の取り残しには気づいていました。しかしまさか害虫が大量に発生するとは思わず放っておいたのです。これ以上被害を広げないようにと、一人田んぼで雑草を抜き取ります。大丈夫か？ミーティングで田んぼの状況が報告されました。雑草ってそれ 何が生えてるわけ？雑草は。なんホタルイが生えてる。はい。だからとにかく田んぼはこまめに見なきゃいけないっていうのは俺毎回言ってる通り、見てないと分かんない。おろそかにすると必ず結果はきちっと現場に出てくるっていうこと。中にはそういう田んぼも出てくるかもしれないけど、お前らのこれは一日の仕事の一つだからね。一度失敗することは二度と失敗しないように、頑張ってください。相当怒られちゃいましたね。まだ可愛いもんだよな。あんなもんだよな。慰めることはない。いや、怒られてなもんで、俺も怒られる。しょうがない。自分が悪い。昼休み、ハードな農作業から解放され、ほっと一息つく時間です。ね、若い社員たち、生産の現場では誰もが失敗しています。それでもやってこられたのは、お互いに教え合い、助け合ってきたからです。特に一番年下の裕太さんのことは、みんなが気にかけています。おいしい。おいしいです。なんか、まあ、グルメレポーターみたいな感じ。一番いっぱい食べるかな、裕太ね。一番若いからね。
だって一番いっぱい働くもんね。それもクエスチョンだよね。アンショじゃないよ、声小さいっすよね。一番あげんだし、もっとバンバン。恥ずかしがり屋さん。あ、恥ずかしがり屋さんの。もっと、もうこんな中なんで、もう何でもちっちゃいことでもどんどん言ってくればいいんだけど、まだ自分で抱え込んじゃうんで、まあ言ってきてもらいたいですわね。両親ともに会社員の家庭に生まれた裕太さん、体を動かすことが好きで、中学では陸上部に所属、短距離で活躍しました。高校卒業後、先生の勧めで車の溶接工場に就職。しかし機械相手の同じ作業に根気が続きませんでした。もう常に辞めたいっていう言葉が頭に出てましたからね。でももうやる、最初の時は良かったんだけど、そのうちもう興味も示さなくなってきたし、やる気も出なくなってきたし、ああもうやだやだとか言って、自分が何をしたいのか分からず悩んでいた時に紹介されたのが今の農業会社。水やり、肥料まきに追われ、あっという間に1年が過ぎました。初めての収穫を手にした時、裕太さんはこの仕事だと思ったそうです。今までちょっと中途半端だったんですよ。何者かもう面倒くさくなったらもう やめちゃえばいいや、もうやらなくていいやみたいな、そんな考えだったんですけど、でこの会社入って周りの支えがあって、で秋になって褒めになって、でお客様のあのとこ行って、あの美味しいって言っていただくと、僕もやればできるんだなって、今までやらなかっただけなんだなっていうふうに思ったんで、人間誰だってやる気になれば何だってできるなっていうふうに感じました。はい、今農業生産法人は国の後押しを受け増加しています。去年だけで1000以上の会社が生まれました。しかし経営を軌道に乗せるのは簡単ではありません。半分以上の会社が国の助成金を受けやりくりしているのが現状です。農作物の売り上げを伸ばすため、どの会社も必死です。新しい販売先を見つけようと競い合っています。裕太さんの会社でも米の販売を伸ばすための作戦会議が開かれていました。今回は、皆さんも、ね、前回ご案内した通り第2回アグリフーズエキスポ2007出展計画と。会社は新しい販売先をつかむため、初めて大規模な展示会に参加することを決めていました。そこには全国から米を扱う小売店や卸業者が集まります。魅力的な展示ブースを出し、米をアピールすることになりました。展示会の提案、ディスプレイ等々に使いたいと思いますので、忌憚のない意見を求めたいと思います。何か考えて、我こそはというものがあれば、手を挙げて。はい。じゃあ、年の順。うちで採れた、青刈りでもして、天日にしたような方をこうディスプレイでやってもらいたいと思ったんですけども、一株二株がっつり持ってって土ごと、うん、プランターで例えば旗に米普通の旗に米の旗にしている。若手から次々とアイデアが出ます。みんなでワイワイやってる写真とかをもうベタベタベタって貼ってる感じのやつもどうかなと思いました。ゆうたなんか意見ないか。ですね、みんないいと、みんないいなと思ったんですけど。じゃあ、全部やる。僕はこれ。前田ゆうたの名刺が。そして、なんと展示会には若手代表としてゆうたさんが派遣されることになりました。名刺ありますので、はい、使い道を気をつけて。
はい、展示会初めてですが勉強のつもりで頑張る。はい、初めて名刺を手にした裕太さん、果たしてお客さんに買いたいと思わせるような展示ブースを作ることができるのでしょうか。東京で開かれた日本最大の農業展示会、裕太さんです。スーツを着るのは成人式以来1年ぶり。ここが裕太さんが作った展示ブース。米袋ののぼりや稲穂のディスプレイなどみんなのアイデアを実現しました。さらに取り出したのは大きな写真立て。社員全員が写っています。生産者のことを知ってもらい買い手に親しみを持ってもらおうと作ったのです。そうですね、まあ、頑張らないとしか今日はいよいよ展示会がスタートしました。この展示会には全国から400以上の会社が参加しています。米だけでも30社以上あります。話し合いでアイデアが出なかった裕太さんですが、ある作戦を考えていました。お客さんに試食をしてもらおうというのです。米を炊く水は地元から持ってきた美味しい水、これで米の味を引き出しお客さんの心をぐっとつかむ作戦です。よし、営業担当の長谷川さんと2人で売り込みを始めます。早速買い手が足を止めました。おいしいですか。ありがとうございます。また食べてください。新潟県の妙高市です。初めての営業活動、なかなかいい調子です。しかし先輩の長谷川さんが休憩でいなくなると、裕太さんなんだか心細くなってきました。いや、あの椅子の腰控えで試食を進めたところまではいいのですが、肝心の売り込みの言葉が続きません。売り込まなければと思えば思うほど体はブースの奥へと下がってしまいます。見かねた長谷川さんがアドバイスします。どうしてもさ、こうやって下向ちゃうだから、お客さんこう来たら、はい、しながらでもいいから、はい、お客さんの目をこう合わせて下向いちゃうと話したらどうしてもお客さんもこっち向かないから、はい、どうしても目線で目で訴えて、いらっしゃいませ、いかがですか。どうぞ、新潟県のコシヒカリです。どうぞ、どうぞ。いらっしゃいませ、コシヒカリの試食やってますね。気を取り直して営業スマイル。いらっしゃいませ、コシヒカリの試食やってますね。よかったらどうぞ。果たしてお客さんにお米を売り込むことができるのでしょうか。もしよければうちのパンフレットもあります。これ、はい、でこれ後ろなんかこういう、あ、お値段ですか。キロ、そうですね、あの無農薬 の, あのキラっていうやつになりますと、あの1キロ700円になるんですけど、はい、本当無農薬で、はい、無化学無肥料米、何も全く使ってなくて、はい、あのでもしよろしければあのお召し込みか。じゃあ私の方は渡しておきますので、はい、はい、あの生産部 の, あの米を作ってる方の人間なんですけど、はい、前田と申します。やった、裕太さん
開始から6時間経って初めて自分から名刺を渡すことができました。全部が全部新鮮で全部初めてのことばっかだったので、あの本当新鮮で、で目の前で美味しいって言って食べてくれたのが、まあ、すごい嬉しかったし、頑張った甲斐があったなっていうふうに思います。9月、ゆうたさんの田んぼも収穫の時期を迎えました。心配だった害虫もあれ以上は広がっていません。そうですね、いい重さというか1年の苦労がぎっしり詰まったお米です。新米ですんで味わって食べてね。じゃあ、はい、いただきます。いただきます。そのお味は？うまいでしょこれ。うん、うまい。もう美味しいな。うまい。お肉、うん、これゆうた管理してたところの米だね。まあ頑張ったな、甲斐があったなっていう、あ、いいよ、やっと成果が出たなっていう、はい。喜びをかみしめながら再び田んぼへと戻っていく裕太さん。たまたま足を踏み入れた農業の世界、今そこに多くの可能性を感じています。農業の未来を作るのは若者、田んぼはあなたを待っています。農業サラリーマンになるには各地の農業生産法人に直接応募するほか、各都道府県にある農業法人協会で紹介してもらうという方法があります。ゆうたさんの会社では勤務時間は夏の一時期を除き午前8時半から午後5時半まで、休みは毎週日曜日と隔週の土曜日です。初任給は14万円から18万円の会社が多いようです。ゆうたさんの会社の場合は16万円です。